CMS 生命保険マーケティングって本ですけど、非正規雇用者のね割合って中に1988年から2014年までのデータがあるんですよね。女性の場合1988年から2004年までと思いっきりものすごい勢いで増えてるんですけど、2004年から2014年まで横ばいなんですよ。最近のニュースのデータでも 40% だったから、横ばいがずっと続いている、 40% がずっと続いている。逆に男性はどうなのか、1988年から2006年までうおーってね、まあ、女性までとは言わないけど非正規雇用者の割合が増えている、まあ、バイトなんですけど、2006年から2014年までは緩やかなカーブを描いて増えている。最近も増えてるようですよ。これを見るともはや正社員で雇われるなんてもう無理じゃねみたいなとこまで来ているってことが分かるんですよ。もしかしたら最低賃金上がっていくことによってもうお前らいらないロボットで十分って時が来るの近いんじゃないかなって思うので、まあ、こういう本読んで考えてみるのはね一つの手かもしれませんよ。それでは。